はい、どうも、宮本です。こんにちは。なんか、黒子のバスケのストリートライバルズのプレイ動画が出ましたね。はい。僕、このゲームが出ることによって、スマッシュランクの未来は暗いとか言うな。そういう動画を出して、ちょっと、なんで、2000再生ぐらいいってんのかな、よくわかんないですけど。なんか、結構、はい、言ってるんですけど、このプレイ動画見て、あは、これスマッシュランク安泰だわ、と思いましたね。ちょっと、あまりディスりすぎるとちょっとあれな、ちょっと、動画消される可能性あるんですけど。いやー、これどうですかね、スマッシュダンク勢が、これやりたいと思いますけどね。わかんないですけど。同じ運営会社のファイブクロスが運営するらしいんですけど、まさかこういうタイプだとはね、なんか、いろいろコメントで、もらったんですよね、なんか。あのアイコン見る限り、なんか SD 、なんか、なんていうんですかね。あのアイコン見る限り、スマッシュダンクは全然大丈夫かもしれませんね、っていうコメントもらってたんですけど、僕的にはあのアイコンはただのただのアイコンだと思ってて、まさかね、あのアイコンがこのまま、プレイ、どうですか。このまま動いて、それが、動くゲームだとは思わなかったんですよ。絶対スマダンみたいに普通の人間が、人間がっていうか、普通の人間がなんか、プレイしてるの、みたいな感じだかなと思ってたんですけど、このアイコンがそのまま動くんですね。なんていうんですかね。すごいなんか、言い方悪いですけど、すごいお子ちゃま向けというか、言ってもさ、なんか、黒子のバスケっての終わったの10年ぐらい前ですよね。黒子のバスケ主張してる人ってもう20代こう、若くてももう20代後半とかじゃないですか。そんな黒子のバスケの視聴者層が、こんななんか、お子ちゃま用の、なんか、そのキャラのゲームにやりたいと思いますかね。よくわかんないですけどね。僕はこれ見て、完全にスマダン安泰かなと思ったんですけど、安泰かなっていうか、僕は映ることは多分ないですね、こっちに。はい。ということで、ストリートライバルズの続報でした。はい、終わります。